チャリティー阿波踊り第4部、これから始まります。この後4連は天狗連、菊水連、和楽連、そして、東京新論議連4連が登場いたします。
こちらで、いただいております。よろしかったらご協力をお願いいたします。ありがとうございます。はい、続いて登場いたしますのは、菊水蓮でございます。
の方、よろしくお願いいたします。ありがとうござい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 ます。皆様からお預かりいたしました義援金は読売新聞社を通しまして、現地の方に全額寄付させていただきます。ありがとうござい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 ました。はい、続きまして、登場いたします。